内職農業。今日はニンニク畑に来ています。もうサイズもかなり良いものからまだまだなものまでたくさんありますけど、例えばこの辺はだいぶいい太さで、親指ぐらいの木の太さがあります。でも日陰が多いところだと、もう期待できないぐらい細いものが多い船もあります。あと草が通路に増えてきてしまったので、これを刈って、きれいにして、最後、石灰を撒いて、仕上げたいと思います。とマルチを剥がしたりも今年は半分ぐらいやってみようかなと思います。
ボボトントンレレルンマヤンボThank you.